お疲れちゃんです。ラットです。というわけで今回もクラッシュロイヤルやっていくんですけど、今日はね、この高回転ウォールブレーカー使っていこうかなと思います。というわけで、ウッドザップ型をまあ僕は前にも多分この動画出したことあると思うんで、ウッドザップが使いやすいって言ってるんですけども、まあポイズンウッドだったりだとか、まあ、ポイズンプラスデリバリーだったり、ファイボザップだとか、まあね、スペルの方が無限にあるっていうところで、結構ね、こう自分に合う方を見つけてもらえればいいかなと、思います。で、結構防衛がね、大変なデッキだと思うので、箱をデリバリー入れた方が、基本的にはね、使いやすい部分はあるかもしれません。でも、ウッドザップだと、まあ、攻めでね、こう、ザップパーンで、ウォールブレイカードーンみたいな、そういった部分ですごい個人的にウッドザップが、こう、攻めでね、活躍するっていうので、僕はこの形で、結構やってますね。やりやすいかなと、感じてますので、まあ、そこはね、あなた次第かなと、まあ、言ったところでやっていきます。で、これがね、ずるいですね。ディガーで、ちょっと遅れてウォールブレイカー出すと、ディガーに相手ユニット咲くんですよ。それで、もう一枚ユニットを咲かせられるっていうね。僕の反応が遅いんで、今ザップ打てなかったんですけど、この、初手のディガーからの、ちょっと遅れたザップっていうのがね、めちゃくちゃずるいですね。そう。これで、もうこの時点でエリアード取ってるんですよね。多分ですけど。さあ、ところで、プリンススキャミ、ゴレですね。最近なんか、ゴレもなんかいろんな形が増えてきて、でもヤナーメライトか、全然違う。いやー、ザップちっちゃいけど打たない方がいいな、これ。あー、ラッキー。あぶねー、ヤナメ打ってくれた。最低はヤナーメスパーキーの、プリンススキャミはコウモリぐらいありそうですけどね。コウモリぐらいあってもおかしくなさそうで、ヤナーメ使ったので、こう無双でしょ。これもザップ一緒に打ってあげて、さあ、ザップだとそう、スパーキーにね、楽になりますね、非常に。で、これ多分、スケルトンアーミー。やれ、コムリやれ。一体でも誘拐しろ。惜しいね。ですが、ナイトがめっちゃ刺さる。さあさあさあ、で、こういう小物が、このスケトラに打たれて処理されるのが一番辛いんですよね。なので、こういうのもダメージ受けていいです。受けていいので、こうヤレゴブリンが残るように守ります。そうすると、これがね、カウンターになって、相手にね、ダメージも稼げると。めったところで、こう、スケルトン部隊来るよねーって転がして、さあ、で、ヤダメ使ったので、ここでイケイケ、攻めないとコウモリですね。すると、相手は苦しい。で、コウモリが残るので、リーガーも繋げてあげて、まあ、これでね、コウモリ来てザップでパーン。え、待って。めっちゃ上手くない？ちょっと待って。やべえな。おい、今自分でもびっくりしてる。こんなうまくいく？こんなうまくいくことめったにないですけどね。とりあえずオールブレーカー飛ばして、あれだ、一旦無視から始まるやつですね。で、攻めすぎると、多分ワンパンされちゃいそうなので、一回ね、ほどほどにね、して、ウッドでとりあえずスパーキーちょっと削りましょうか。削りつつの、さあ、こっから相手のスペルが、やな、なんか助かりますが、多分スケドラもここからね、一緒に来ちゃいますね、相手。さあ、ここでスケドラ来る。で、ここにちょっとザップ。あ、待って、やべ、待って、やべ。ザップがね、やってる。ザップやってるが、ちょっと耐えて、おられなければいいんでね。おられなければいい防衛をして、オッケー！気合で耐えた。あぶねー！ちょっと今、正直負けたんじゃねえと思う自分がいましたね。このスケドラがね、ちょっと厄介ですが、これしっかりね、ナイトで竹取って、コウモリで、囲めば、スケドラ HP 脆いんでね、結構簡単に処理できますと、言ったところで、いや、前半完璧でしたね。後半マジで、あれ俺こっから負けるのっていうような試合を、まあしていたんですが、まあ、ザップだからこそ勝てたみたいなところはね、もしかしたらありますね。まあ、ポイズンだと、間のスケドラとかもね、ポイズンで処理できるし、っていうのはあるんでね。ほんと、どっこいどっこいですね。使いやすい方がね、いいかなと、思います。というわけで、多分、てか最近、SEG って、サマーイーストゲームっていうような、なんかね、大会にポンサー出てるんですけども、結構ね、こう、まあ、楽と言ったらあれですけど、まあ、気楽な感じのね、イベントに出てて、多分、この動画が上がってる日にも、その試合があるんですよね。で、夜に、なんか、2v2 かなんかすごいんですよ。こう A グループ、B グループ、C グループ、D グループに分かれてて、A グループは 1v1 の BO5 で、B グループは 1v1 の BO3 で、C グループは 1v1 の、1v1 じゃなくて、C グループは、なんか2v2 みたいな。で、D グループはいろんなチャレンジ系みたいな。で、そのチャレンジにはもうなんかね、試合がもうあって、なんかミラーバトルチャレンジみたいな。
の今あるじゃないですか、あれの試合をもうやっていたりだとか、あーザップが、まあ、そんな感じなんかね、すごいちょっと面白い大会に出てるんでね、多分この動画上がってる日の夜に 2v2 があるんで、まあ誰が出るかはね、すごいね、皆さんお楽しみにね、あぜひぜひ見てみてください。ドズルさんが基本的に生放送してくれると思うんですけど、ドズルさんの日程忙しい時とかに、わかんないですね、誰かにそういうのしてるかちょっとわかんないんですけども、まあ、ツイッターやってる人はぜひツイッターで、まあ、ポノス公式チャンネルとかを見とけばわかるかなと思いますね。あー、だけ取れなかった。待って、ちょっとやばいかも。ロケ砲迫撃なんだこれ。あ、ナイト迫撃、あ、でも違うの、俺の思ったのと違う。いや、完璧なウッドザップ、今のウッドザップのエイムはよろしいですね。さあ、今日は冴えてる。なので、これは勝ちたいですね。まあ、ディーガーもいて、ロケホもいて、デリバリーがあったんですね。デリバリーをしっかり覚えとかないと、美味しくいただかれちゃいますね。さあ、一旦ここでデリバリーで防衛させて、さあ、OKOKOK。いや、このなんか、ロケホ嫌っすね。相手ザッパったっけ、相手ザッパったっけ。やべ、待って、竹が取れてね。うわー、これ痛いっすね。痛いので竹変えて、なんだ、ロケ砲か。すべてはロケ砲が痛い。いや、でも勝てるな、これは。これは全然勝てる。なんなら相性いいんじゃないかっていうような。あ、でも相手が防衛に専念してくるのは嫌だ。相手が防衛徹底は嫌ですね。でも多分勝てるんじゃない？あれ、これロケがあんのかな？あ、ロケ、ロケだな、君、絶対。これでロケじゃなかったら。まあ、来るよね。よし。さあ。手前だ。うう、当たんね。全然当たんね。これもうザップで、もうウッドザップ削りですね。相手もウッドザップですが、ウッドザップ、あ、これ見て、来た。これで迫撃受けしてくる。でもディガーを奥に飛ばしてるんで、ディガーが竹取ってくれる。で、もうウッドザップ。バチコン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 ！ウェイ！あぶねえ。いや、めっちゃいい。相手の敵なんだ、なんかがね、なんか違ったって感じでしたね。ウッドザップ、ウッド、箱なんですね。箱ウッドの、なんかね、ちょっと変わった。あ、待って、箱がある。なんか開いてきますね。なんとなく。これ、スケドラ来たら美味しいですけど。あー、なるほどね。まあ、空でしたね。この宝箱が空みたいなもんですね。さあ、というところで、さあ行きましょうか。そうですね。なので、ぜひね、大会、まあ、見てみてくださいと、いった感じですね。なんか、クララリーグイーストに出てたチーム、に招待かかって、それでまあ何チームか出てないんですけど、さ、クラリオイーストに出てた6チームと、なんかルーキーズっていうような、こう、アマのね、なんか集まりみたいなチームの7チームかな。で、優勝争うみたいなのが、はい、行われてます。と、わけで、さあ、スケドラ多いですね、最近。まあ強いですからね、4コス。まあマジアジアとかとホバと同じような感じですね。ファイブに弱いけど、その間で活躍すると、まあ、言ったところでしょう。ガゴムですけどら。なんか嫌な感じですね。ガゴガゴ？いや、3ガゴきついんですよね、このデッキ結構。さあ、相手、あって、ガゴ。オッケーオッケー。これはボムの爆破で、バルーンは止まるので、バルーンはボムタワーに実はね、結構、苦しいっていうね、部分があります。さあ、相手の回転、これ回転でご利用したいですね、マジで。ガゴガゴスケドラか、これラバルガゴガゴスケドラとかっていう可能性が非常に高いんですよね。で、これに、何が来る？ヤナメか？ザップか？うわぁ、スケドラか。で、後ろのガゴ群れがやばいですね、僕。どうやって処理しようって感じですよ、マジで。後ろのガゴ群れの処理がマジで大変。これ多分ガゴ群れ。ババまでいたんだ。とりあえずね。ヤナメ使ったので、あ、これザップだけでいけそう。おい、ザップだけ。
槍で耐えるでしょ。でバルーンは本当ボムタワーあれば止まるので、でこういう槍ゴブ無視されるので、ここディガーつなげて無理やりでもユニット探したいですね。オッケー。うん、いやこのガゴムリでさえ苦しいっていうね。いやこれ勝てっかな。で一応ガゴムレもじゃね、矢の雨があるので逆サイドに行き、だからこれは無視されると。いやーやばいよやばいよ。さあやばいが戦える気もする、戦える気もする、非常に戦える気もするが戦えない気もする。矢の雨、矢の雨使ってこい。来た、矢の雨使った。でこれで、え待って、フリーズ、やばいやばいやばい、それやばい、それは終わる。あるぞあるぞ、落とせ、落とすよ、落として、まああとは削りに行くでしょ。ふう、さあここ守れるかね。まあ、真ん中、うん、わゴリル、ゴリル待って、ルート強制入る、危ね、ルート強制だけはダメ、ルート強制だけはあかんぞお前。いやこれやめろ、いやボムのバカで耐える、耐える、え待って待って、ミリ残りザップ、待って、ああこれな、フリーズ、いやしょうがないのかな、これでも勝てますよね、勝てない、絶対勝てないわけではないと思うんですよ。フリーズ使った瞬間やっぱ相手止まんないじゃないですか。いやどう、もっと前半かな、前半もっと攻めていいのかな。なんかね、最後の最後こう一気に押された感がありましたね。悔しいですが、まあまあまあ、そういうこともありますね。もっと三角とかにザップって、攻めをね、無理やりでも通すべきだったかもしれないですね。さあ、というわけで、クロス丸さんなので、クロスですね。クロスっぽい顔してますが、あー、遅延テスラですね。これ、アイスイズテスラ取るね。これなー。クロスきついですね、これは。まあ、ですが、しっかり戦いたいですね。一発はでかい。これも、チャキーチャキられる、すぐチャキられそうな香りがする。あ、待って、ラッキー、このダメージでかいですね。さあ、からの、まあ、ここから本当防衛大事ですね、これは。防衛どれだけできるか。で、しっかり防衛して、ナイトタゲ取ってる。オッケーオッケーオッケー。さあ耐えます耐えます耐えます。いやーこれマジ一回タゲ取られてもザップなので回避できるっていうのがね、でかいのはでかいですが、ポイズンじゃないのでクロスを壊せないっていうね、辛い部分もありますと。めったところでまたもう削りに行きますね。さあ早めのアイスイズ、これザップってダメージが過ぎます。しかもアイスイズ処理できる。で、クロス来たら、端前ボムタワーで壊したいんですけど、タゲ取られたら終わっちゃうので、低めのボムタワーで受けるっていうのも全然ありですね。さあ、この辺のテスラで、このナイト殴ってくるでしょうね。槍で壊すでしょ？槍？槍？槍頑張れ。オッケー、お前よく頑張ったよ、よく頑張ったよ。あー、これ。アイスイズ。ういへー。怖えー。さあここザップまで使って、ちょっと一回耐えるが、いや痛えな、痛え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 よ痛えよ痛えよ痛えよ。これは、あこれは入った、これは絶対入った、これ入んねえ、入んねえのはズルテスラがきちいな。ロケ削りされますね。防衛クロスチェキられたらしんどいかな個人的に。うん、さあ相手はイモルだけ、イモルだけテスラ横ピッ取るね。おい削れねー、まだ参るぞ。でもロケが飛んでくる、いや飛んでこない、一回イモるよって、一回イモられるらしい、イモられるらしいが攻めるらしい、ザップってダメージ稼ぐ。うえ、硬えなぁ。これやべえよ、もう。
丁寧に来る。ここはボムで耐えます。オッケーオッケー。でウッドで耐えれるでしょ多分。あれは危ねえ。マジで死にそう。常に死にそう。ボムちょっと残ってる。で一応トルネ警戒ですね。さあコウモリでちょっかいかけてナイトで延命。オッケーからのトルネかウッドで無理やり。ふう怖え。いやマジこれめっちゃ怖いっすよこれ防衛するので。一回ミスで終わりますからね。でもう一回クロスくんのか。これやべえっすね。気持ち高め。アイスイズ咲いたとなるとここは壊しに行って一旦ね、一旦耐える。オーケー、一旦耐える。あれさてはさてはあるぞこれ。さてはある。ナイトだと攻め取るんで来る。ボムで耐えて。いや怖え。これもう多分ロッキーキスに間に合わない説あるよな。いやワンチャン。やべ危ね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 。ウッドザップ削り。やべ、リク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 。危ね危ね危ね。耐えてる耐えてる耐えてる。ごへー、待って待って待って。ウッドザップウッドザップウッドザップ。ロケ来るロケ来る。逃げろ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 。ウッドザップウッドザップウッドザップで逃げて。危ねー。来た。しかもザップか。おい今に言わないか。グッドゲーム。さあてなわけですよね。もう最後の方一気にやっぱダメージ追いつかれてるんで、こうね、防衛クロスされると結構怖かったかもしれないですね。ギリギリね。あ、なんかクロス意外と、これアチャ型のクロスもなんですけど結構耐えれます、思ってる以上に。そう、端前ボムタワーを当てれるとはもっと楽なんですけど、なんか当てれなくても意外と回転早いので、結構ね意外とクロスにも戦えるっていうのでね、ぜひ皆さん、ボムタワー低めからのナイトからのみたいな感じで、ぜひね、クロスにも頑張ってみてください。というわけで、この方ね、結構使いやすいし、楽しいと思うんで、ウォールブレイカー結構楽しいんですよね、使ってて。なので、非常におすすめです。というわけで、終わります。よければチャンネル登録と高評価もね、よろしくお願いします。では、お疲れちゃんでした。またね。